またお会いしましょう。はい。気をつけて。よし。よし。ありがとうございます。高速の入り口ってここ出たら右に行けばいいんですか？これですよね。ローカル線を見るようにですね。ありがとうございます。くぐって右側に行けば。ガードをくぐガードの下を右。はい。そのまま行ったら高速の入り口あります。わかりました。後ろにいますんで、どうぞ乗って待ってください。はい、了です。はいはい。どうもありがとうございました。またゆっくり来ますんで。またいつでも言ってください。はい。